できるぞ。それ俺の紹介したペゾ。何の日か知ってますか？建国記念の日。うん、違う。お茶の日。じゃあ、暇なくない。さすがに。自分で今言ってどう思って今。全くないと思う。何点。20点。それもなくないですか。皆さんお待ちかねの、ターボさんに、ペンギンが入る日。きたー、忘れてた。当時ペンギンのタトゥー。マジで入れる日なので、今行ってるみたいなんで、まあ帰ってくるのを待って、見てみようじゃん。これはやばいね。ほんとにあいつはね、アホなんで。遊び心をこじらせた結果、動物園の目の前にいた動物のペンギンを入れる。アホだな。まだ見てない方はぜひ概要欄から見てください。お願いします。ほんと面白いから。とりあえずじゃあ車で待ちましょう。じゃじゃはい、というわけで動物園で決めたこのペンギンを早速入れてもらいたいと思います。この時が来た。というわけでじゃあやっていきましょう。あれから5時間ぐらい経ちまして、LINE が来てるんですけど、俺の左腕、うん、おしゃれすぎワロタって LINE。嘘。めちゃめちゃ自信ある。来たじゃん。ペングインが来たよ、ペングインが。あわ。おー、長袖。よくぞ、僕のためにお集まりいただきたな。なんて。出来上がりました。出来上がったぞ。めちゃめちゃかっこいい。マジで。マジで。やばい。可愛い感じでちょっとなんかおちゃらけちゃうかなみたいな思うでしょ。おお、結構思ってる。全然ちゃうから。お披露目していただいて、じゃあお披露目しましょう。僕が動物園で決めたタトゥー、ペンギン、こちらになります。ダーン。すげえ。あれ思ってたんですか。やばいっすよ。違うよ、マジで。すごいっしょ。かっけえけどペンギンだ。ステッカーじゃないの。ステッカーじゃないです。こんな感じですよ、皆さん。お腹のところがさ、テンションがこだわりがあってね。はい、はい、こうやってるとペンギンがスタイリッシュに見えて、腕を曲げるとちょっとお腹がね、ぷくって横に膨れてね、可愛らしくなる。なるほど。こういう違いもある。なんだよその遊び心。素晴らしい。ちゃんとダサかったのが、こちらですって言ってもう自分で入れてるの分かって。一回こっち見せて。こっち見せても全然見えないの。ダーン、ダーン、ダーン。見逃さないよね。見逃さないよね。これでね、もう俺の体で3箇所目となるタトゥーがね、入ったわけ。すごいな。めちゃくちゃ入ってる。すげえな。お前3個目からはもうヤクザよ。タトゥードッキリとかさ、する人多いじゃん。いやー、多いっすよ。そう、実はシールでしたみたいな。あー、甘っちょれーから、マジで。こうやってドッキリとかじゃなくて、もう動物園でもう目が太ったところの動物のタトゥー入れてんの、こっちは。目が違う。それは甘っちょろい。お前だけアホさ、レペゼン地球ぐらいいってる。あの人たちぐらい突き抜けてる。すごいことになってる。逆にリスペクトする。いやー、おもろい。ターボでも痛くないらしいね。ここが一番ね、痛くなかった。ここ 0.02 ぐらい。 0.02? お前ターボやねん。まだ寝た。いい里でしたね、今ね。いや、お前あ、寝た。寝たんだ。こいつここ入れた時だってもう死にそうになってる。やばかったよね。もう汗ダクダクだっていたね。いや、もうダラダラで。そうだね。てか、お前ネイル気持ち悪いな。あー、なんか普通に思ったけど、色変えてるし。これも見てない方は、あ、そうだ、概要欄に貼っておく。なぜネイルになっているのかっていう動画を見てみてください。お願いします。ネイルでこの髪型で、いちいちこいつのインスタ見るだけで出てくるだけで面白い。あろけちゃう。じゃあこれは特に意味はないんですね。こういう企画で決めたよっていう思い出の。すごいな、お前。それをレッペゼン地球やん。ほんまにクレイジーすぎだ。地球が日本一ってね。謝ってください。いやー、ごめんなさい。アホだなと思ったら皆さん、チャンネル登録、高評価よろしくお願いします。よろしく。結構自分自信出てきた。
いやー自信出てくるね。なんかこれに似合う男になりたいというか。なるほど、おしゃれしてーなーって思うよね。無言で去るやん。興味なー。無言で去るやん。ええー、興味ねえなー。おい、ひたすら夢と走り続ける、ただがむしゃら